今日裸眼なんだって今気づいて。さっきあのちゃん気づいたよ。そう、舞台それで、今日レンさんが違うと思って、そう、なんか違うって思ったんだけど裸眼だった。ようやく気づいた。激レアレンさんなので、みんなちゃんと見といてくださいね。今日のレンさんはレアなので。ということで、後半戦も楽しんでいきましょう。そんな裸眼のレンさんに曲振りお願いします。それでは聴いてください。ゆうの「
24日はそして岡山さんになります。2万セルトでぜひ会いに来てください。お願いします。お願いします。はい、そしてファイナルエピローグは終演後特典会の方に参加させていただきます。なんと今だとご新規さん無料チェキなどあるので、よかったらぜひ遊びに来てください。お願いします。お願いします。そして今ならなんとチェキが1枚1000円で買えちゃうので、これから皆さん遊びに来てください。お願いします。お願いします。それでは以上、私たち